皆さん、おはようございます。朝刊原田の時間です。今日はね、私の本当に好きな言葉、これで、自分も教師時代、これで私も人材教育でコツをつかんでるっていう大切なクレードやねんね。今日のクレードです。人を育てる観察面談アンケート。クレードというか、これやってねっていう感じかな。人を育てる観察ってわかるね。見るね。面談お話しするアンケート、これね。ね。今日のクレードです。人を育てる観察面談アンケートでした。元気アップでいってらっしゃい。人を育てる観察面談アンケート。これなんか、語呂ええよね。テンポがパンパンパンって。もうこの通りなんですね。やっぱり自分もそうでした。教員としての実力が高まってきた時には何をしていたかよく見てましたね。生徒のことね、それからモデルとする先生たくさんおられましたわ。1校目先生100人やから、よく見ましたですね。これで最初は何を見るかって言ったら、その人の行動、やり方、方法、よく言う氷山の上、行動、結果、行動、結果、言葉、そこばっかり見んねん。でも観察というのはそこだけでは分かんない。こっち、ここ、ここ、その心はっていう、その人がなぜそんなことをしてんのかなっていうのを、その心はっていうのを見るようにしたら、皆さんね、見えてくんねんよ、これって。やっぱりどこに焦点当てるかによって、氷山の上の結果、行動、言葉だけじゃなしに、こっち、それを生み出している思考、なんでそんな風にやるのかなっていうところ見てください。これが、観察の上級者です。初級者は行動と結果、そこでいいですが、慣れてきたらそれをなぜ生み出す、何を考えているのかなというところに観察を持っていくと腕が上がります。そしてその次はその人を呼びましょう。お話、お話、面談、面談、面談。コツは、人目をはばかる。二人の方がいいです。周りの人いない方がいいですね。で、観察して何か感じたら読んで面談、観察面談、観察面談、観察面談、それずっと繰り返すと人は育ちます。それと同時に上司としての、親としての、先生としての、コーチとしての、経営者、リーダー、部下長としての人材育成の教育の腕も育ちますということなんです。がだんだん年齢が離れてくると、僕60歳じゃないですか。先週、長崎の保育園のまたね、現場視察にね、行ってきました。すごいねよ、朝6時からやってるんですよ。すごいですね。6時から、保育士さん5時半から来てねんよ。で、6時に来たらもうこんな0歳児の子にご飯食べてへんから、朝からお母さんご飯食べさせねんね。でお父ちゃんお母ちゃんおれへんねんね。もうすごいやん、それだけでもね。ね、これで年齢で言うたらもう20歳の人とかいますよね。60でしょう。60と20歳で40歳空いてたら、これ観察面談、観察面談だけではちょっと分かれへん時あんねんね。その時は必殺技何？アンケート書いてもらう。書いてもらう。でも書くっていうのは単なる言葉の羅列やから、そうなしに、アンケート、質問にしておいて、それを投げるわけや。で、その投げたアンケートに対してどういう回答したかということで、その人や全体の職場の空気をつかもうという、そういうことやね。だから観察面談アンケート、観察面談アンケートが、これは人を理解する、職場を育てるための三種の神器というふうに言われています。ぜひ皆さん、今日観察面談アンケート、アンケートはすぐに挑戦できへんか分からへんけども、観察とお話面談はできるよね。ご自身の集団、職場、グループの中でね、それに挑戦をしてみてください。きっと今までと違う新しいものに出会うことができると思います。元気アップでいってください。拍手お願いします。よーおっ、いってらっしゃい。我々人間は動物と違って感性、ここで人の感情、気持ちをダイレクトに感じる能力持ってますね。その人は何を考えてんのかなと、その心はどんな気持ちかなと思って、そっち側に焦点当てるとね、わかんねんね。ね。例えば、職場が非常に何かトラブルがあって、厳しい状況の場合はね、これね、無記名、誰が書いたかわからない状態で、守秘、